夜が明けると豊利の小屋に火事の仲間ウゴと4人の男がやってきた。豊利、このわっぱが源証の子竹早か。うん。だが今一人姉という目わっぱの行方が知れぬのだ。ならばとウゴたちは竹早の見張りに2人を残し、豊利と共にその目わっぱの探索に向かった。うっそうたるセフリの山並みの樹海を縫う小道は暗く、繁茂したクズが行く手を阻む。4人はわずかに散開しながら周囲に鋭い視線を走らせ、この間を駆け抜けてゆく。道は上りとなり、彼らはおのずと尾根に導かれた。おったぞ。豊利の指さす先、尾根の茂みの切れ目に横たわる夕姫の姿があった。その間近まで忍び寄った時、ウゴが豊利の腕を引き、声を殺して叫んだ。伏せろ、末路の兵が来る。彼らが身を伏せたわずか先の尾根下の茂みの中を15、16人の末路兵が足を速め、東に動いていく。やり過ごせ。ウゴが後に続く2人にも目顔で合図した。だが末路兵の姿がまだいくらも遠ざからぬうち、突然豊利が茂みを蹴って飛び出した。豊利！ウゴの叫びを背に夕姫に向かって駆け寄りながら、豊利は大音に叫んだ。逃げろわっぱ！はっと我に返り、絹をまとう夕姫を突き飛ばし、豊利はその場に身を投じた。土煙の中から起き上がった豊利の左腕には太い褐色のマムシが絡みつき、その鋭い刃は皮膚を突き破って腕からは血が滴っていた。おのれ！豊利はマムシの尾をつかむと力任せに引き剥がし、鞭のように血に叩きつけた。叫びを耳にした末路の兵たちが茂みから駆け上ってくる。おお、夕姫様がおわしたぞ。こやつが名国の残党か。兵たちの剣に囲まれた豊利は、頭が砕けてもなおのたうち続けるマムシを末路兵たちに向かって投げつけた。兵たちは驚いて一斉に飛び去った。豊利は自らの短剣を引き抜くと、噛まれた左腕の傷を切り裂き、そこに口をつけて血を吸い出しては吐き捨てた。身を起こした夕姫はとっさに帯を解くと豊利に差し出した。夕姫の眼差しの訴えるものに気づくと、豊利は奪うように受け取り、右手と刃を巧みに使って二の腕をきつく縛り上げた。末路の将をイルメが近づいて正した。その方、名は何と申す？神地の豊利じゃ。名国の残党は根絶やしせよと命ぜられておるが、その方が命を落として読者より夕姫様を救ったのはしかと見た。よって元正王にその方の命乞いをしてもよいぞ。その時、竹早を囲んだ数人の兵士が尾根を登ってきた。竹早様が下流の小屋の中に閉じ込められておいででした。続いて荒々しく小づかれつつ、ウゴと4人の男も引き立てられてきた。末路中に到着すると、豊利たち捕らわれの名国人6名は木柵で閉ざされた暗い岩室に幽閉された。見張りの兵の足音が遠ざかるのを待って、ウゴは豊利に正した。あの目わっぱは確か夕姫様と言われておったな。わしもそう聞いたが、亡き茅戸王のご息女もやはり夕姫と申された。なんと王に幼き姫がおわしたとは聞いていたが、王のご一族は鹿の島で元正の手にかかり今かられたのではなかったのか。いや、王と妃の亡骸は葬られたが、姫の行方は知れぬと聞いた。あの目わっぱが夕姫と呼ばれているとすれば。ウゴは声を潜めて続けた。自分が一度だけ拝した王妃とあの目わっぱは驚くほど面差しが似通っている。また年格好からも
南国の王女夕姫様かもしれぬ。ならば何故元璋めが南国の王女を末路の姫としたのか。それは分からぬ。よし、ならばわしらもそのことを知らぬふりをして末路に従うと見せるのだ。そして夕姫様だとしかと見極めがついたら、日が熟すのを待って夕姫様をいただき南国の再興を図ろうぞ。しっ、見張りが来る。おかげが揺らめき、数人の足音が近づいてくる。衛兵に伴われ長い髪を揺らした年若い巫女秋爪が豊頼たちの柵の前で足を止めた。囚われた男たちを確かめる秋爪の視線がじっと豊頼に当てられた。姫の危難を救ったというのはこの者か。なれ、名は何という。わしか。わしは豊頼じゃ。ふてぶてしく答える豊頼を見つめていた秋爪が不意に声高に叫んだ。この者からは邪気が発しておる。とく取り調べよ。兵たちは柵を開き、荒々しく牢内に踏み込みや、一人が剣を抜いて豊頼の首筋に突きつけ、他の兵たちが群がって関東医を引き剥いだ。その関東医の内側から重皮の鞘に入った一個の小刀が現れた。箕面様の見通された通りじゃ。秋爪が勝ち誇った声を上げた。それは箕面様にお見せするゆえ、あが預かろう。小刀を受け取った秋爪はもう一度じっと豊頼を見つめた後、ためらいを振り切るように足早に歩み出した。